はい、こんにちは。ブラックスクワット。ラッシュのチームデスマッチだね。スチーム版でラッシュやるの結構久しぶりかも。で、武器、新武器追加されましたね。シグの556、ラス。シグ556もう一個あるんだけど、なんかヘッドショット一発だね、こっちは。元々ある方は、まあ、威力がね、そんなに高くない。まあ、低いかな。サブマシンガンみたいに低いかな。こっちはね、威力かなり高いです。AK47 の1個下ぐらいかな。まあ、頭一発なんでね、ヘッドショットをどんどん量産していきましょう。で、まあ、ヘッドショット一発ってことなんでね、結構反動も高くてね、連射できる武器ではないんですが、まあ、近距離ヘッドショットをガンガン量産していって、まあ、チームをね、勝利に持っていきたい。さあ、頭、狙っていく。しっかりと狙って、撃っていく。おい、横！危ない。先に撃たれてたけどね、もう頭さえ抜いちゃえばね、一撃なんでね、ヘッドショットの威力を活かして、ゴリ押ししていく。上！あ！タイミングが。結構遠くの敵の頭狙うの難しいんだよな。最近ね、AK47 をちょいちょい使ってたんでね、SR とかも。おっと、頭抜いていく。さあ、もう一人。やっぱ反動がね、高いんで。あとな、やっぱ打ち始め以外は精度がかなり悪い。3発までかな、打っても。2、3発打ったらもう打ち直ししないと、当たらないね。さあ、ということで、奥の敵、ヘッドショットラインに合わせて、ちょっとずつ。お、今見えた。見えたが。ちょっと後ろも警戒しなきゃいけないんだよな。この位置ね、結構難しいんだよね。さあ、味方がいないんで。あ、出た出た。はい、頭落ち着いて狙っていく。もう一人。さあ、おっと、奥にいる。あー、なんだこれは。結構やっぱね、あの距離で連射するんだったら、同時しないと倒せないんだよな。さあ、だが、狙うのは頭のみ。常にヘッドショットを狙っていく。はい、一人。で、あ、これはライン合わせて頭を狙っていく。さあ、もう一人。さあ、これですよ。こんな感じ。でもね、おっと、上？うわ、下手くそやな。ちょっと距離空くとこれなんだよね。さあ、16対20。あ、結構あれだな。スコアの伸びが悪い。人がそんなにいないのか。少人数戦かな？一人だ。さあ、ヘッドショットじゃないけど。おっと？同時で勝っていく。横。うん、リロードちょっと挟んでおこうかな。さあ、行ってしまえ。こんなもん勝ちだ。おっと、頭抜いて。あ、奥に一人。さあ、倒して、壁抜き判定。さあ、ここから突っ込んでいくよ。突っ込んで、振り向いて。さあ、残りライフ2でどこまでいけるか。もう一人、三人、四人。まあ、ライフ2で4人倒せりゃ、まあいいでしょ。さあ、もう一人。あ、いるね。めっちゃ背中、あら、当たんね。全然当たんないんだけど。さあ、頭をゆっくり狙っていく。ハンドガンに持ち替えて、やっていく。もうダメだ。ハンドガンから切り替える暇もない。さあ、しっかり頭狙って、奥。さあ、リスポン地点も。おっと、貪欲に攻めるが、冷静に対処される。結構今のでね、スコア稼ぎましたね。残り6分半、どこまでいけるか。銃の性能自体はね、そうだな。なんか、AK12 よりは全然使いやすい感じだな。まあ、あとね、47、とどっちが使いやすいかってやれたらまだわかんないんだけど、うわ、やられた。やっぱね、ドットサイトあるっていうのはでかいね。12のね、サイトが好きじゃないんだよね。おぉ、びっくりした。あー、やられたし。ちょっと連射できないからな。本当に頭ちゃんと抜かないと負けてしまう難しい銃ですね。おっと？さあ、イオテックのサイトつけて。左？あ、下か。倒く。
移動して、さあ曲がった時に、うわ同打ち、さあ、あーやられたか。いや難しいな、やっぱりこのね、連射したい秒をなんとかしないといけないんだよな。本当にハンドガンだと思ってやらないとすぐにね精度悪くなっちゃうんだよね。あ、やられた。ってことは一人入ってくる。ヘッドショット出していく。ここ曲がってもう一人いた。さあ冷静に対処して、ちょっと様子を見るか。あ、もう味方が行ってるんで自分も距離を詰めていく。入って右、姿が見えない。無理に出ない方がいいな。しゃがんでおこう。さあしゃがんで敵が出てくるのを待って、お、上、あ、つうか頭、はい頭。さあもう一人、おっと目の前やられてしまう。 AK47。 あー、なんかでもヘッドショット結構出しやすいなこの銃。あと銃にはね全然使えないんですよ。これ結構ありじゃないですかね。あ、来るね。さあ来たところで頭を抜いて、はい同打ち。もう一人、あれこれ同打ち、うわ同打ち。まあこれでもね3人抜けるんだよね、ライフ。まあちょっとずつライフ削られてはいくけど、よし頭抜いて、もう一人、あ、ダメか。さすがに数の暴力には勝てない。もう一回ぐらいな、裏取ってね、もうフルボッコにして差し上げたいが。で、この銃もね、サプレッサーつけたらヘッド一発じゃなくなるんで、常にサプレッサーはつけないでおきます。さあ上から出てくる、味方やられる。ってことは赤点2つ、はい味方が入って、あ、進んでたね。いや、じゃ任した。さあ私はこっちから、おわ上から見てるよ。ですよね。でもハンドガン全然他の使ってないな。ハンドガンって初期武器か。最初から持ってるやつずっと使ってるんだけど、ハンドガンを抜くことがあんまりないせいもあってか、このままっすね。なんかおすすめとかあったら。横？まあでも、リスポーンしてきた味方に任せておいた方がいいかな。上。お、消えた。あ、そっちか。味方が対処していく。おっと？今ので倒せない？あ、違うとこから、あそこ見えてんのか。さあ2分、残り2分で89スコア。これ7対7ぐらいだよね。多分、もっと少ないか、66ぐらいか。フルスコアいかないぞ、この調子だったら。おっと、今のはまぐれっぽいぞ。さあ上、降りてきて。ああ、持ち替えか。持ち替えなきゃよかった。やべ、ちょっとだれてきたな。ちょっとだれてきたんで、もうちょっと頑張りますか。ちょっともうちょっとね、がっつり稼いでおきたい。さあ、集中して。あ、後ろ。後ろ入ってくる。半分入ってくる。足音聞こえる。おっと、これで倒せない？二人いるね。さあ、一人、頭抜いて。で、このまま行って、右向いて、いないんで、リロード挟んで、さあ、もう一人頭抜く。さあ、近距離は負けない。じゃあ、奥もヘッドショットしていく。さあ、出てこい。はい、一人。はい、二人。いいね。ああ、弾切れだよ。もう全部ヘッドショットだね、今のは。さあ残り1分切った。うわこれ108か、いっても116とかかな。いや今いたんだけどな。
あ、痛い痛い痛い。当てた。はい、グレ投げて、距離詰めてくるところをサグッと倒していく。で、ここから遠距離、狙撃をしていく。タップ打ち。しっかりとタップ打ち。これ、どう打ちでもいいね。ほんと頭狙いたいんだけど、まあ、一応ね、頭を狙ってはいるけど。はい、頭。もうあと同時。はい、3人倒して。残り4秒。少しやりたい。さあ、頭。おー、2キルした。124か。89対124で勝ち。ね、556。これ結構強いかもしれない。ヘッドショット半分くらいいってんじゃないかな。まあ、強いと思いますね。EOTECのサイトもついてるし、いいんじゃないでしょうか。ってことで、次行きましょう。